Would you like coffee or tea? Americano or espresso? I don't know how I can espresso all my feels. We can take in the sun. I think it'd be fun, even if it rains tomorrow. Right now it's so real. というわけでこちらのお部屋、模様替えしてからめちゃめちゃ気に入ってたんですけど、結構気になる点がいくつかあって、例えば私ここ一歩下がると、ここのパソコンですね。このパソコンのデスクトップのやつとか配線とか、片付けることも多々ありますが、ゲームとかやっちゃうとね、もう出しっぱなしなんですよね。ここの配線。出しっぱなしにすること結構多くて、つなぎ直すのめんどくさいから。っていうのもあって、箱で隠そうにも、やっぱりここの配線出しっぱなしになっちゃうので。なので、ここの、こう見えてるスペースの、この場所に作業デスクを置くのは良くないなと思って、なので、ここのベッドスペースの空いてるところに置こうかなって思ってるんですけど、そうした時にじゃあ、ベッドどこに置くんだっけってなった時に、こっちのリビングをもう少し、こんなにね、空間空けてないで活用しようっていう話なんですけど、そうなるとやっぱりここのね、この IKEA のどでかい棚がちょっと邪魔になってしまうということで、ちょっともう思い切って、ここはまるっと空間を変えようかなと思っております。っていうのと、やっぱりIKEA の棚が部屋の中で大きすぎて、もう主張の激しいインテリアといいますか。これがメイン。この棚がメインっていう感じになってたのが、だんだんしんどくなってきました。もしかするとこれファッションにも共通してるなって思うんですけど、なんか服が主役になってしまうと結構疲れるなぁと思っているので、やっぱり私の最近の好みでいくと、余白とか、なんか静けさとか、そういうのを大事にしたいなということで、ここの空間はかなり気に入ってはいるものの、もう少しこの空いた空間をね、活用しようかなということで、ベッドはこっちに移して、ちょっと模様替えしようかなと思っております。で、このタイミングで思い切って、ここのね、床実はちょっと色違うんですよね。そう、色も違うし、ちょっとこういうのも含めて全部もう手こ入れというか、もう抜本的にまた模様替えしようかなと思って、ちょっとね、断捨離しようと思っております。しかもここのベッド、実は昔このマットレスタイプのベッド使ってて、その上にマットレスを引いたりとかして、なんかどうしてもこのマットレスタイプのベッドが腰痛くなっちゃって寝てる時にっていうのに気づいてから、ちょっとね、マットレスをダブルで引いてたんですけど、それをごまかすために、もうちょっと大きめのボックスシーツ被せてたりしたんですけど、ちょっとよく見るとブサイク。なので、ここもちょっと思い切ってベッドフレーム変えたりしたいんですけど、そうなるとね、ベッドフレーム変えるとこのスペースに収まらないものばかりだったので、ちょっとそういうのも含めて、ちょっとサイズのね、ことも踏まえて、もうベッドの置き場所も変えるかということで、この気に入っておりました。この柔らかなお部屋でございますが、ちょっと断捨離しようかなと思っております。で、今回一番の反省は、やっぱり自分の身長より大きな棚を置いてしまったことですね。今この目線、このくらいの目線で私の身長ですかね。で、これが確か190か200ぐらいの高さあるので、家具がめちゃめちゃ大きいです。なので、これ、運び出すのも一苦労なんですよね。組み立てるのも大変でしたけども。なんか何日かぐらい筋肉痛になりましたね。っていうぐらいちょっと大変な思いをして組み立てた家具なのでございますが、ちょっともうこのタイミングで断捨離をしようかなということで、いや大変お世話になりました。この空間もね、気に入ってたんですけどね、柔らかい空間。ちょっとでも
私今心が疲れておりまして、もうまっさらな気持ちで断捨離したくなっているので断捨離したいと思います。お世話になりました。ここから見える空気感も好きだったんですけどね、ちょっとやっぱり IKEA の家具はワンルームというか一人暮らしの部屋には大きいですね。圧迫感があります。ということでこのお部屋どうなるのでしょうか。解体完了しました。いやー、毎回思うんですけど、本当にこの何もなくなるとめちゃめちゃ広い。いやー、やっぱり棚いらなかった説。でもちょっとここのスペースにベッドをね置いていくんで組み立てたいと思います。さて何日か経ちまして途中経過でございますが、見てください。すっごいお部屋広くなった気がします。ここにあった机をどけたことにより部屋が広くなった気がします。ちょっとこのまま断捨離続けていきたいと思います。これ床ちなみにめちゃめちゃ綺麗になった気がします。気になってたここの境界線もなくなっていい感じです。ちょっともう少しね整理とか片付けしていきたいと思います。いい感じ。この辺の天井もね気に入ってるけどそろそろ片付けてもいいかなって思ったりもしてるんですけどね。どうしよう、悩ましい。さて模様替え完了しました部屋、今こんな感じになっておりまして、軽くご紹介しようかなと思うんですけど、ここが直近まで机を置いていたスペースですね。ここに机を置くことによってめちゃめちゃこう生活感が出てたので、パソコンとかねコードとか置いてると生活感出てたので、それがなくなったことによりめちゃめちゃ抜け感というか開放感、なんかホテルライクさあるような広い余白のある空間になりました。で今ちょっとこんな感じで、とりあえず好きなものを少しだけ置くみたいな感じにしていて、ちょっとアートな空間というか、特にこういうアートボードを配置してちょっと壁は静かめにしています。で天井は今まだそのまんまなんですが、まあこの辺も味があるかなということで一旦そのままにしております。でこっちの部屋が結構もうホテルライクな余白のある空間になったかなと思っておりまして、だいぶすっきりしましたね。なんかやっぱりここの正面の壁に家具がないことによってめちゃめちゃすっきり余白のある空間になりましたので、なんかこの抜け感がまた落ち着く空間になったなと思ったりしております。でこっちにミラーを置いて、ちょっとアートボードを置いて、でこの奥にベッドを今配置しております。意外とでもベッドってこう生活感出るかなと思いきや、PC デスクの方がめちゃめちゃ生活感出てたんじゃないかなと思うので、その PC デスクを今こっちに置いてます。すっぽり収まる感じにこっちに置いたので、このカーテンでね隠したりとかできるので、結構個人的にはすっきりしたなぁと思ったりしております。で今こっちは、こんな感じですね。ちょっともうねデスク周りはいろんなもの置きっぱなしにしちゃうので机の上基本的になんかごちゃっとしがちですけども、だいたいこんな感じになっております。だからここにベッドを置いてたんですよね。でベッドを隠していた結果、ここに机を置かざるを得なくて、なんかこうごちゃごちゃ配線とかね見えちゃうのでごちゃごちゃして私のストレスが溜まっていたということなので、ちょっと模様替えをしてすっきりさせました。
いや、個人的にはやっぱこっちのここの空間がホテルライクで余白のある感じで気に入っております。本当はね、なんかここの壁もちょっとガチャガチャいろいろ貼ったりしようかなと思ってたんですけども、なんか木製のファブリックボードというか、なんか木製のボード貼ろうかなとか思ってたんですけど、まあでもなんかやっぱりこの白い壁、余白のある感じ落ち着くなと思って、一旦このまんまで過ごしてみようかなと思ったりしております。という感じで、今お部屋こんなすっきりした空間になりました。年末断捨離、なかなかいい感じに落ち着いたのではないでしょうか。じゃじゃじゃーん。というわけで、久しぶりに開封動画をお届けしようかなと思うんですけども、これが何かと言いますと、iPhone Pocket。今更なんですけども、Apple と伊勢三宅の、フォンポーチですね。ちょっと高い布と呼ばれておりますが、それをちょっと買ってきまして、これ買ったのが11月末ぐらいかな。販売開始して、で、多分1回売り切れたのかな。で、その後の、再入荷で実は購入してしまいまして、なんかやっぱり欲しいなと思って買いました。で、これもう破っちゃっていいのかな。破っちゃおう。じゃじゃーん。私が買ったのはパープルでございます。この紫。紫といえばね、ゆかりカラーかなということで買いました。よいしょ。本当にシンプル。でもなんかこれ、あれっぽいですね。オムプリっぽいなって感じはしますね。ちゃんと裏側も縫い目がある。見た目以上に凝ってると思いますけどね。しかもめちゃめちゃしっかりしてる。もう裏側がこういう感じになってるのは、なんか滑らないようになのかな。めちゃめちゃこの編み目すごい。すごいです。めちゃめちゃシンプル。なんで今更これ欲しくなったかっていうと、なんかやっぱりこう、旅行行った時とかに、ホテルの館内とか、こうなんかちょっと散策する時とかに iPhone だけ持ち運びたい時とかたまにあると思うんですけど、iPhone とリップとかぐらい。その時用のなんかいい感じのバッグがなかったので、ちょっと欲しいなと思って、しかもこれならバッグインバッグ、バッグに入れても薄いですし、めっちゃいいかなと思って買ったんですけども、こんな感じですね。このなんかお洋服感、iPhone 用の服感がいいですよね。一世三宅のタグ。でもなんか一世三宅とアップルね、ジョブズね、もしお二人がご存命ならこのコラボはしたのだろうかという若干のなんか疑問はありますけども、でもなんかこのシンプルで薄い感じいいですね。こうなんかバッグに入れても邪魔にならないこの布いいな。なんかこれやっぱり欲しいなって思ったのが、なんか公式の写真で iPhone がちょっと服っぽく着てたから、なんかいいなってちょっと思っちゃったんですよね。なんか可愛いと思って、これをちょっと着せると服っぽいのかしら。いや、面白い。ということで買ってしまいました。で、なんかこれ公式の写真でバオバオのバッグに巻いてたりとかして、それもいいなってちょっと思ったんですよね。ただバッグには入るんですけどね、iPhone ね入るけど、なんかこうやって巻いてたりして、ちょっとこれバッグ小さいのであれですけど、なんかそれもちょっといいなって思っちゃったんですよね。私はこういう使い方多分しないですけど、なんかバッグそんなにジャラジャラいっぱいつけるより、そのまんまで持ちたいどちらかというと、キーホルダーぐらいですね、つけてるな人なので、これは本当にね、バッ
クインバッグ的な感じで使えたらいいなと思います。いやー、まあでもなんかこうシンプルさがいいですね、やっぱり。というわけで、そんな久しぶりの開封動画